ただそのエレパレに駆逐され続けた1年間でしたね。よう、名前なんつうの。えっ、もうこう年号収めるやつみたいさあ始まりました、芸人母校へ帰る。今月の先生は12年ぶりのお帰りなさいになります、空気階段先生です。よろしくお願いします。先生、先生だろ、そんな。いやいや、もう先生ですよ。いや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 、お久しぶりでございます。今日も入り時間30分遅刻してきて。いやいや、もう持ち味抜群ですよね。すいません、本当走ってきましたよ、この大きな体が。いや、もう変わってないですね、その辺は。今日は何があったんですか。今日はですね、一回本当7時ぐらいに起きたんですよ。で、ちょっと入り時間が、まあ、10時半だったじゃないですか、はい、3時間半ぐらいあるんで、まあ、ちょっと言えないことをしまして、もう大体わかるわ。で、言えないことをしたら疲れてしまったのか、気づいたら寝てしまったみたいな。最低です、ね、そういうことやったんですね。いや、今日はだからどんなところにね、話が着地していくのか本当に楽しみなんですね、はい、12年ぶりだと思いますけど、ここでもう当時本当に17期、 NSC 17期なんですけど、めちゃめちゃ生徒さんが多かった時代の。そうですね、覚えてますか、当時のこととか。当時は僕覚えてますよ。僕ラジオ結構聞いてるんですけど、あんまりこう NSC 時代の話出てこないんで、あのだからお二人のこの暗黒期が NSC までは続いてたんだろうなっていうのは、そういうふうに思ってはいるんですけども、はいはい、今日はね、ぜひそんなあんまり知らない NSC 時代の話ちょっと聞いてみたいなと思うんですけど、はい、どんなことを覚えてらっしゃいます。やっぱりこう NSC の話をするってなった時に、やっぱ絶対そのエレパレの話になっちゃう。まあ僕ら17期で言うと、どうしてももうそれがメイントピックになるんで。ですよね。 NSC っておかしな時代ってあって、はい、そのおかしな時代なんですよ、17期って、はい、まず丸一が、あのなぜか知らないけど吉本がいきなりシールを配るっていう幼稚園生みたいな。あれって僕らから導入されたんですか。僕ら、あの、はい、あ、そうなんですか、ね、はい、17期が始まる最初の授業で僕シールを渡されて、はい、よかった生徒にこれ渡してくださいって言って。やりましたね、5歳みたいな。5歳みたいな名札プロされてる名札の裏にこうシールを貼っていく。シール貼る台紙みたいなのもらって、で、増本上げすぎるんで僕のとこだけ2列になって。確かに増本さんは多かった気がしますよ、その、はい、僕シールおじさんって言われてました、はい、そのシールのせいかなと思ってるんですけど、はい、17期が真っ二つに分かれてたようなイメージがありまして、はい、あのエレパレチームみたいなのが、はい、ある日突然、ワラバランスの宮崎を中心とするメンバーが同じ T シャツを着て授業参加していて、そうなんです。何それって言ったら、エレパレですみたいなこと言ったんですよ。なんか俺たちこういったチームでって言ってて、初めはそいつらがちょっと痛いみたいな感じな風潮があったんですけど、どんどんなんか飲み込まれてって、そこが大きな集団になっていったのが僕も感じてたんです。あ、そういう風になんか NSC 時代にそういうの分かれるってことはあんまなかったので。覚えてますけど、どうでした、その渦中にと。いや、でも、まあ、まさにそうだと思います。さすがシールおじさんと言いました。分析はもう完璧です。もうやっぱりその多分シールが、あの人から普通やっぱり5歳みたいなことをさせられて、なんだこれってなるじゃないですか。でもそのなんだこれじゃなくて、すごいだろうになったんですよね。なんかそのどうだみたいな、俺はシール持ちだみたいな感じで、なんかその NSC の名札の裏にシールを貼ってる各講師の先生がいて、はいはい、色が違う黄色とか緑とか、はいはい、とかそういう丸ちっちゃいシールをもらうっていう、それをもう見せびらかしてこうシール側にして、シール側にして戦闘能力みたいになってて、そう、はい、戦闘能力みたいな、バロメーターみたいになってるわけですよ。だからそれをやっぱり持ってる人間が、あ、お前もシール持ってんだみたいな感じで、シール持ちが集まって、その結果があの悲劇というか、エレパレを生み出したと思います。そうか、だからなくなってよかったですよ、あのシステム。いや、良かったですよ。いや、危ないですよ。笑いってそのもちろんその好みとかもあったりして、しかもそんな NSC の時期なんて、はい、そんな数値でなんて絶対表せないじゃないですか。表せないです、表せないです、本当に。それをやっぱりあれを使ったことによって、相当やっぱ勘違いじゃないですけど勘違い起きましたよね。あれはちょっとひどかったですね。あのチームは、僕がシールをばらまいたことによって生まれたチームでもあったんですね。そうですね、確かにシールが生んだ集団でもあります。だまずシールかましてるから、はい、T シャツなんとも思わなかったかもしれない。最後フランクみたいなの作ってましたもんね、だって。歌もありましたね。いや、だから17期って僕で考えると異様な光景が授業中にあったんっていうのは覚えてますね。そうですね。片金さんいかがです、当時の。
いや、僕もそのだから蚊帳の外だったんで、そのエレパレと、うん、あと大学お笑いの出身者が割と多かったんですよ、同期で、うん、大学でも4年間お笑いサークルでお笑いやってて、っていうちょっとエレパレとはもう体質的に真逆というか、もうおとなしくて声小さくてでもセンスあってみたいなやつらのなんか二極化されてたような気がしますね。俺だからデデじゃないですか。デデっていうコンビだったんですけど、俺大学お笑いだと思ってましたよ。ああ、僕そうですね、なんかそれは卒業してからもちょこちょこ言われました。お前大学お笑いだろみたいないや大学お笑い風だったんですよ。ちょっとやっぱシュッとしたコントやられてたじゃないですか。俺の記憶が間違えて、今日本当にもう先に言っておきますけど、空気階段さんのエピソード僕少ないんですよ、はい、思い出というか、はい、そうだ、だからいっぱい答え合わせしていきたいんですけど、はい、デデはコントでボケツッコミが明確に分かれてなくて、はい、でも設定おもろい世界観をやってたっていう記憶なんです。あ、はい、で、かたまりさんはメガネかけてらっしゃらなくてシュッとしていて、もう目が怖かったそうですね、多分めちゃめちゃその気持ち気持ちはあったと思いますね。大学お笑いだ、僕はその一派だと思ってました、ね、全然僕は大学お笑いとかではなかったですね。蚊帳の外っておっしゃいましたけど、はい、ただただ尖って入ってきた田舎の若者っていう、ってこの前コットンがここに来て言ってたんですけど、はい、かたまりさんと同じクラスだったのに、あ、同じです。当時コットン西村は全然かたまりさんと仲良くなかったのに、はい、空気階段さんが売れ始めてから急に当時から仲良かった感じになってるっていう暴露が元相方だと思いました。あいつは全方位型なんですよ、だから NSC の最中でさえそのネタ見せとかで、はい、僕らネタ受けたらそれで話したことなかったのに西村がよーっつって、え名前なんつうのえあいつ名前なんつうのあいつ全員にやつだと思います。多分あのダンスの授業とかでも一番ダンスうまいやつにおいお前なんつうのお前ダンスうまいねんそれが今やもうテレビで泣きじゃくるお兄ちゃんになってしまってね、あの僕ら NSC 時代知ってますから、はい、彼はあの元アナウンサーでもうパイロを立って NSC に入ってきたからもう負けへんぞっていう力がなんかこもってた人だって、はい、そうですね、だから感じましたけどね。もうざっくり本当にざっくり分けると17期は西村とそれ以外ですね。そうですね、このエレパレの奥にはそれがあるやっぱり西村一人だけがもう異様っていうか、大人が子供のふりして子供の中に入ってましたね一、はい、人だけやっぱりそれはもう大人なんで、はい、戦い方だったりとか、うん、子供とは全然違う、そうですね、やり方をだからそういう持ってはいたんですけど、キャンプなんですか。そうですね人心掌握術なんかね心得てましたね。いや本当に大人でした、彼は本当に、もちろんあのそれがすごく魅力でもあったんですけど、ね、小倉さんは、はい、当時覚えてらっしゃること僕は当時その相方が増本さんと同い年だったんですよ。そう、同い年だったんだ。一回吉本の本社でもぐらさんと会って、はい、俺その時にもぐらさんって俺の授業来てたちゃんとって言ったら、あ、来てました、結構年上の人と組んでてって言って、その時別れたんですけど、その帰り道にあれもしかしてあのマージナルマンがそうだったのかっていう感じです。あ、そうです、そうです。相方が目立ってたんです、はい、僕の中で。そうですね、だから何歳、僕が23で、はい、何歳でした、あの時、僕が、はい、NSC 始めたら34歳ぐらいなんで、じゃあ多分35、6だったと、うん、そんな上だったんだ、うん、はい、相当上ですね。そうです、まあ僕のその当時組んでた相方は、まあ、西村と逆で年だけ大人なんですけど、もう中身はこんなにすごい純粋な方だった。だそのイメージがあります。だから僕その方がすごく記憶に残っていて、はい、マージナルマンもボケツッコミがそんなに、もぐらさんがボケという印象もそんなないんですよ。なんかその人の雰囲気がありすぎて。あ、そうですね、はい、もう段違いで年上だったんですけど、ただすごい若くて見た目は全然その本当に20代前半ぐらいって言ってもおかしくないような。お二人の相方元気です、その後。マジで僕が大学中組んでた平井くんって言うんですけど、はい、平井くんは本当に消息不明ですね。もう塊さんでもわからないんですか。そうですね、卒業間近で解散して NSC の、はい、で1年目ピンで平井くんがデビューするときに、僕デデっていうコンビだったんですけど、デデの平井っていう芸名でデビューしていいかって言われて、そんな誰も知らないのにデデをそんなバカリズムみたいなシステムでずんのずんのやすさんシステム、ずんのやすさん、はい、絶対に無理だけどなと思いながら、別に好きにしたいんじゃないっていう、はいはい、から一度も会ってないんで、多分もうじゃあ辞めて今どうしてんのかとかは全然わかんないですね。僕はですね、園田さんっていう方を組んでたんですけど、はいはいはい、当時そのフィッシュマンズっていう、またこれもおじさんが2人でやってたコンビがあったんですね、はい、
で、そのフィッシュマンズに園田さんが加入しまして、はい、そのおじさん3人組はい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 、そして活動を始めたんですよ。ただやっぱりもうその時無限大がもう今よりも全然その若い劇場っていうか結構ワーキャーがまだ残ってたような時代だったんで、やっぱおじさん3人組が息できるはずがなく消えてきましたね。ああそうですか、はい、それからもう連絡も取らず。そうですね、だから1回飲みに行ったりとか5年前6年前ぐらいに、金貸してくれっていう電話をしたんですよ。だからやめとけよそれ、やめた相方に園田さんにそうです、園田さん結構そういう貸してくれてたんで、はいはいはい、でそれをちょっと待ってくれいくらだよみたいな感じで話してて、また折り返すわみたいなのがあって、その時にちょうど僕携帯がもうお金払えなくなって解約になっちゃったんですよ。でそこで番号が消えてしまって、もう連絡取れてないんです。はぁ、すごいな、元相方にも言ってたんや。そうです、だからもうネタ見せとかでも、松本さんの授業でネタ見せするときは、はい、まずその松本さん、お同級生みたいな、元気かみたいな感じで。あ、そうそう、覚えてますね。はいはいはい。そのさんが、あはぁみたいな。だからもぐらさんの印象が逆に僕薄かったんですよね。マージナルマンで、はい、マージナルマンってあの昔のバンド名でもあったんで、アメリカ あのオフスプリングとか、はい、俺なんかそれも記憶があって好きだったんで、なんかいいコンビ名だなと思って見てたんですけど、はい、で空気階段もぐらがあのマージナルマンだったってなって、はい、ああそうなんだ、それぐらいの印象です。いやそうそうです、だから本当にもう何もないじゃないですけど、はい、もうただそのエレパレに駆逐され続けた1年間でしたね。だからこの前オズワルドが来て喋ったんですけど、はい、伊藤さんの宣材写真のこれが僕全然イメージなかったから一致しなかったんですよ、はいはいはい、一緒でアロハ着て宣材で笑ってるもぐらさんが全然一致しないんですよ。だからもしかしたらシールの影響で当時虐げられた人たちが潜在で笑いがちっていう、はい、多分そうですね、うん、一回 NSC でみんな暗くなってると思います。すげえ暗くなったんで、デビューしたらもうやっぱ明るくやろうっていう、デビューした時にやっぱその反動が来るわけですよ。はいはいはい、もうエレパレがずっと幅利かしてて、みんなこう年号を納めるやつみたいないて、そのエレパレを疑うみたいなことも忘れかけた時にデビューするわけじゃないですか、はいはいはい、でデビューしたらやっぱり先輩方が、はいはい、あれみたいな、お前らあの T シャツの木だろ、17期生ってことはもうエレパレの木かみたいな感じで目をすごいこう輝かせてくるわけですよ、はいはい、どれだお前 T シャツじゃねえだろうな、 T シャツのやつ誰だ言えみたいなであれですとか言ったら、あいつか分かった、お前 T シャツ着たらしいなみたいな感じで、こう異様だと、ぐわっととんでもなくいじりに行って、うん、エレパレはもうすごい戸惑って逆に、えって、はいはいはい、僕ら T シャツ作ってましたけど何ですかみたいな感じになってて、先輩が、なんでお前そんなことしたんやみたいな、いや格好のいじりの標的になるっていう、うんうんうん、そこでやっぱりこう、なんか逆転というか、大根の革命みたいなことがやっぱ起きましたよね。やっぱり僕たちが言った社会おかしかったんだっていう、この社会、この1年がおかしかったんだ、何だったんでしょうね、本当にアプリも先にも開いた現象ってないんですよ。ないですよね、17期生だけなんですよ、はい、で大阪の同期は全くそんなことなかったって、うん、うん、言ってたんで、当時の NSC でこう、まあクラスは違ったんですけど、お互いを認識したり初対面の印象とかってどうです？あ、でもやっぱネタ見せで見てるんで、うんうん、それはやっぱコントやってる、ずっとコントやってたんで、もちろん知ってましょう、うんうんうん、片栗さんは。そうです、僕もネタ見せでネタ見るのと話したことは全然なくて、ああ そ, うな、それこそその相方園田さんとかは本当にいい人なんで話しかけてくれるんですよ、うんうんうん、結構僕そんなに NSC の友達いなかったんですけど、園田さんはよく話してての相方っていう印象ですね。なるほど、はい、なんかもう片栗さんとかもこう鬱屈した後の学生生活から、はい、NSC にこうここだと思って入ってきたわけじゃないですか、はい、うわ違ったなと思ったんじゃないですか。いや思いましたね、だからそうですね、やっぱエレパレに乗されましたね本当にその分どんどんやっぱり尖っていったというか、 NSC 入った当初よりエレパレっていう集団がいたことで、うん、どんどん逆行こう逆行こうみたいな感覚があったかもしれないですね。なるほど、はい、でかい声出してたまるかっていうような、はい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 だからあの本当に空気階段ってそのエレパレでもなかったし、当時この漫才が主流だった吉本の中でコントっていうところの柱にもうこれだって決めてそこを作ってったっていう、ほんまにそこのジャンルをガッと立てたコンビだと俺は思ってるんですけど、そういったのはコンビ組んだ時に俺たちはコントだってなんかそういう話はしたんですか？
それはしましたね。そうですね、コントやりたいっていうのは、はい、2人で、はい、しました。漫才とかはこうトライアルしたこともなく、漫才はもう思い出作りぐらいの感じで2回ぐらいやったぐらいですかね、うん、はい。もう NSC 時代からコントをやってた2人なんですけども、だからすっごいコント師のイメージがもう当時からあって、その後もずっとコントだなっていう、はい、ブレずに やられてる2人だなって感じがするんですよ。はい、僕も今大阪子も見てて多分8000人ぐらい見てるんですけど、その中で2人だけですからね、チャンピオンになってるの。あ、マジっすか。はい、僕の教え子では空気階段さん以外はなってないんですよ、まだ。あ、そうなんですか。はい、ありがとうございます。だからすごいんですよ。今日これ YouTube いろんな全国の人が見れると思うんですけど、決してその時輝き放ってなくても、はい、横移動して叱るべき場所で輝けば今が本当にあるっていう代名詞だし、多分今の空気階段さんのファンの中には一定数俺たちもあだりたいっていう鬱屈した闇の中でもがいてる人たちの一助になってると僕は思うんですけどね。まあそうであってあるならありがたいっていう感じですけどただでも本当に今から NSC 行く人のために言っとくと、うん、発声はマジで言っといた方がよくなるほど。本当声通らないと話にならないなっていうのをデビューした時に思いました。発声の授業の前にストレッチするんですよ。はいはいはい。でそのストレッチが本当に痛くて、なんか またわりみたいな、相撲の稽古みたいな、ね、無理やりぐらいでね、させられるんで、それが嫌で全然行ってなくて、デビューしてから6、7年声が小さいままだったんで、営業先とかで音響環境が悪いところでやらされたりしますからね。そうですね。発声だけ、うん、NSC 入って発声だけやってもいい。発声は本当に大事です。NSC で入って一番大切なことはやめないことですからね。来なくなる人めっちゃ嫌なんですよ、未だに。あ、うん、だから YCA の人にもう来いよってめっちゃ言うんですよ、はい、続けといたらその先あるからって、はい、もうそれはずっと思ってて、はい、俺はだから大したこと言えねえけど、もう伴走者で最後にゴールテープ切らせれば OK っていう感覚ぐらいなんで、はい、だから金丸さんが言ってたように発声だけでもいいからね、もし入学する人があったらやめないことっていうのは思いますね、未だにそれ言ってるかな。もぐらさんも片森さんも NSC で休んでたりもしたし、来なくなった時もあったと思うんですよ。それはオズワルドさんにも言えると思うんですけど、でも辞めなかったから今があるとも思うんですけどね。確かにそうですね。そうですね、はい、もう吉本は辞めなければ 100% 所属できますから ね、 そうですね。これでかいですよ。緩いでやっぱり、はい、他の事務所だったら結構卒業の段階で所属できるかできないかみたいな、はい、もう9割ぐらいはね所属できないですからね、他の事務所さん。吉本はもう、はいはい、今どれぐらい残ってます、同期。でも俺らは結構残ってるね、意外とね。ここに来て意外と多分17期生って、はい、あの他の先輩方とかよりも残ってて、多分それもだからエレパレの影響かもしれないやっぱあの影響で続けてたっていうのが多分ちょっと強い。なるほどなるほど、はい、もう辞めるみたいなことに対しての体制が結構あって、はい、それで残ってるのかもしれないですね。なるほどですね、はい、今日俺らエレパレの話しかしてないじゃん。いやもうそうなっちゃうんですよね。なっちゃうんですね、17期に関しては。じゃあもうここからはエレパレじゃなくてもうお二人にガッツリフォーカスしていきたいと思うんですけど、今日はですね、あの NSC が当時のお二人の履歴書を用意してくれてるんで、ちょっと見ていきたいと思うんですけど、まずは当時のお写真から。だからそうですね、だからもうモテてきた人間の顔ですよね。これちゃんとしてる。マジでめちゃくちゃちゃんとしてる。このクズ芸人の代名詞に叩かれる。